皆さんこんにちは。今回はデジタル数字のカウントダウンタイマーの作成の方法を解説していきます。この動画を見て同じように作成していただいてもいいですし、作るのがめんどくさいという方は概要欄にダウンロードリンクを貼っておきます。カウントダウンはソーステキストのエクスプレッションで作成する方法もありますが、今回はデジタル数字のシェイプレイヤーを使用してパスにキーフレームを打って作成していきます。この方法ならテキストレイヤーでなくてもタイマーが作成できます。アナログな方法ですが、こちらの方が応用が効くので覚えておきましょう。タイマーは使う頻度も高いので、プロジェクトとして持っておくと便利です。一度作り方を見ておけば必要な時に困りません。短い動画なので勉強のために習得しておきましょう。それでは早速作成していきます。まずイラストレーターでデジタル数字の8を用意しました。この AI データをアフターエフェクツにインポートします。読み込みの種類をコンポジションにしてレイヤーサイズで読み込みます。読み込んだコンポジションの名前をカウントアップに変更します。コンポジションをダブルクリックして開きます。コントロール K でコンポジション設定を開きます。フル HD の 30fps になっていることを確認し、10分間の長さにします。 AI データのレイヤーを選択して右クリック、作成からベクトルレイヤーからシェイプを作成を選択します。このように AI データはシェイプレイヤーに変換することができます。レイヤー名を1セコンドに変更します。このレイヤーで1秒の単位のカウントを作成していきます。シェイプレイヤーを展開します。パスが正しくパーツに分かれています。この塗りの不透明度で0から9までの数字を作成していきます。レイヤーを選択した状態で検索窓に不透明度と検索します。レイヤー内の不透明度が表示できました。塗りの不透明度にキーフレームを打っていきます。レイヤーを選択して、U キーを押してキーフレームを打った項目だけを表示します。0秒地点でデジタル数字が0になるように、塗りの不透明度を操作します。1秒地点に移動してデジタル数字を1にします。パーツの不透明度を 0% にして消していきます。2秒地点に移動してデジタル数字を2にします。これを繰り返します。早送りします。残りの3から9の数字も作成していきます。今回はシェイプレイヤーで作成していますが、画像の数字やテキストの数字でも同じことができます。9秒地点まで作成できました。10秒のところで数字を再び0にします。0秒地点からキーフレームをコピーしましょう。キーフレームをすべて選択します。コントロールプラスオルトプラス左クリックでキーフレームの保管を停止に変換します。この不透明度のストップウォッチをオルトを押しながら左クリックします。エクスプレッションでループアウトを設定します。これでキーフレームを繰り返すようになります。今設定したエクスプレッションをコピーします。右クリックからエクスプレッションのみをコピーを押します。他の不透明度のパラメーターにコントロール V でペーストします。再生します。これで1秒の単位のカウントが作成できました。やっていることは単純です。エクスプレッションによりこれを永遠に繰り返します。実はタイマーの作成はここまでできれば、あとは他の位にこの素材を使い回すだけです。ではこのレイヤーをコントロール D で複製します。レイヤー名を 0.1s にします。このレイヤーで 0.1 秒のカウントを作成していきます。位置を300ピクセル右側にずらします。 U キーでキーフレームを表示します。このキーフレームを1秒間の中に収めます。キーフレームをすべて選択します。オルトを押しながら左クリックでドラッグします。するとキーフレームを等間隔で尺を伸縮できます。キーを1秒間に収めましょう。再生します。今作成した 0.1 秒のカウントが正しく機能しているのがわかります。では 1S のレイヤーを複製します。レイヤー名を 10S に変更します。このレイヤーで10秒の単位のカウントを作成します。位置を200ピクセル左にずらします。 U キーでキーフレームを表示します。キーフレームをすべて選択します。オルトを押しながらドラッグで、今度はさっきと逆で引き伸ばします。100秒のところまで引き伸ばします。
10秒の位は5までしか使いません。なので後ろの5つのキーフレームを消します。そして6になったタイミングで次の1分の位に繰り上がりますので、1分のタイミングで0になるようにキーフレームをコピーします。 0.1S のレイヤーを複製します。レイヤー名を 0.01S に変更します。位置を右に200ピクセルずらします。 U キーでキーフレームを表示します。キーフレームをすべて選択します。キーフレームを10分の1にするので3フレーム間に収めます。最後に 1S を複製します。レイヤー名を1ミニッツに変更します。ここで1分の単位のカウントを作成します。位置を左に500ピクセルずらします。キーフレームを表示して、キーフレームをすべて選択します。キーフレームを引き伸ばします。1分のところまで引き伸ばします。1フレーム足りないのでコンポジションを伸ばします。これで1分地点までキーフレームを引き伸ばせました。ここにコロンを追加したいと思います。テキストツールでコロンを作成します。テキストの大きさを300ピクセルに大きくします。位置を調整します。テキストレイヤーは右クリックで作成、テキストからシェイプを作成でシェイプにできます。このシェイプレイヤーの名前をコロンに変更します。これを複製してもう一つ配置しましょう。レイヤーを整理します。再生します。これでカウントアップのタイマーが完成しました。このようにキーフレームをオルトを押しながら伸縮させて位を作成していきます。一度0から9までの数字を作成してしまえば、あとはキーフレームを動かすだけです。今回はシェイプで作成しましたが、画像だろうがテキストだろうがこの方法で応用が効きます。今回はコンポジションを1分のところでトリミングします。それではカウントダウンを作成していきます。今作成したカウントアップのコンポジションをドラッグして新規コンポジションを作成します。コンポジション名をカウントダウンにします。カウントダウンの作り方は簡単です。カウントアップのコンポジションを逆再生すればいいのです。カウントアップの伸縮率をマイナス 100% にします。すると1分からだったはずがフレームがずれています。最終フレームにスライドしてみましょう。カウントダウンの最後も0で終わってほしいのですが、ずれています。 AE ではネスト化した時にこのようにフレームがずれることがあります。これを修正する方法があります。カウントアップのコンポジション内に入ります。コントロール K を押しコンポジション設定を開きます。コードからネスト時またはレンダー級でフレームレートを保持にチェックを入れましょう。上の階層を見てみると先ほどのフレームのズレが解消されています。再生します。これでカウントダウンが作成できました。あとはこの素材をタイムリマップで好きなタイミングで止めて使用してください。いかがだったでしょうか。今回の動画はデジタル数字のカウントの作成の仕方を紹介しました。タイマーはよく使う素材なので今回の動画で作り方の解説をしました。ポイントとしてはオルトを押しながらキーフレームをドラッグすることでアニメーションを伸縮させるという便利機能、これは AE でアニメーションを作成するときに必須のショートカットなので覚えておきましょう。アニメーションをそのままにして全体の尺を調整できるので非常に便利です。今回の動画でタイマーの作成の仕方を理解できたはずです。今回はデジタル数字だったのでわざわざシェイプで作成しましたが、画像の数字だろうがテキストだろうが同じ方法でタイマーは作れます。もしシェイプレイヤーで設定したこのタイマーのプロジェクトが欲しい方は概要欄にリンクを貼っておきます。ぜひこのデジタル数字のタイマー素材を応用していろいろな映像に使用してください。今回の動画はこれで終わりです。ご視聴ありがとうございました。